とそういう漫画で擬音使ってるよ。モクロ気をつけて。健全な配信ですよモクロ。プシュ。まあ日の嵐はいいね。プシュはまあギリギリ、まあね、メントスコーラぐらいの音かなピチャチャかピチャチャね。まあピチャチャもちょっと危ないかな。ちょっと健全とは言えない。まあミジマル大丈夫？チャチャとかにしときな。ピッチャーは危ないよ。水曜 NG ですようち。